あ、そう、今日わっちゃんと連絡取ったわ。全然変わってなかった。なんかね、わっちゃんっていう俺の友達がいるんだけど、昔よくね、配信してたんだよ。んでなんか、なんていうの、久々に連絡取ったの。そしたら第一声が英語だった、英語。なんか俺の知らない英語を、なんか、わっちゃん、もしかしたらなんか、なんかもう、国籍が変わってるのかもしれない。英語喋ってたよ。俺の知らない英単語をなんか、わーって言ってて、変わってねえなと思って、やっぱ変わってなかったわ。みんななんか会いてえな。今度5人で、俺と、よっちゃんと、わっちゃんと、てんぐちゃんと、ふとんちゃんで、今度5人で、ご飯食べ行くから、その時なんかニコ生入りてえな、久々に。ニコ生。あ、わっちゃん、連絡取ったよ。昨日。なんで来たんだっけな、すげえ老けたんだよな。この人全然変わってねえなって。なんだっけな。わっちゃん、今度久々にご飯行こうぜって LINE 送ったら、オイスエマージェンシーって来たんだよね。俺はそれで既読スルーしちゃった。なんだそれっつって。なんでわっちゃん生きてたかと思って。エマージェンシーって来たから。久々にご飯行こうぜっつって。で、よっちゃんが、わっちゃんから連絡が来て泣いたって。なんかあいつ、情に熱いからさ。